か。おはよう。おはよう。お散歩行こうかな。なあ。4歳やな。おめでとう。お散歩行こうか。雨上がったかな。レインコート着る？よし行こう。よし行こう。よし行こう行こう行こう。なあ。ゆうた寒い？丸なっとるけど。ね、さっきよう走ったな。意外がついとったの取れた？ついとるなまだ。よう走った。崖登って田んぼ走ってきました。田んぼが4面あるんですけど、一番広いところでな。雨が降ってきたから帰ってきたんだけど、お天気良かったらよかったな。みんな後でケーキ食べような。ちょっと寝る？喉乾いたな。よう走った走った。よし食べようか。ほんならこのまま行き？髪取ったらな、家よいかんかもしれんけんな。はい、言うた。よいしょ。はい、どうぞ。なあ。ステーキ。ちょっと大きいお皿じゃないとゆうたこぼすしな。ほら。名前がついとるよ、ゆうたの。ごちそうさま。なんでこれか。食べるんそれも。ペロペロしますか。賞味期限長すぎるこれ。賞味期限長すぎるやろ。まあな。どうだったっけ？まあええな。年に1回だけ。な。ごちそうさま。
にもついとる。